さて本日最初のコーナーちゃぶ台商店街でございますね。これ今日はほらこの狩野坂スタジオになりますとギャラのねギャラリーがすごいでございますね。というか、毎月第1週ねこの時間熊本城おもてなし部招待のコーナーということになりますとこのようにたくさんの皆さんに集まっていただくということになっておりますけどね、今日はなんと来ていただいたのは細川忠興さんと八十姫様でございます。いらっしゃいませ。あ、熊本城おもてなし部招待豊前小倉城城主にして肥後細川藩細川忠興、そして熊本城初代城主加藤清正の娘八十でござりまする。よろしくお願いいたします。格付けから言ったらだ、ね、初代ですからね、清正さんの娘さんの方がやっぱ格付け上なんだね。大王様でいらっしゃいまするから。忠興様ですね、勘吉なんですよ。待て一発目からそれか。逆さぶりのコーナー来たんだから久しぶり。もうちょっと優しくしてくれ。久しぶり。ああ、うん、今日来ていただいたらいろいろ熊本城でねいろんなイベントの催しが行われたり、他に、場外乱闘じゃないけど場外で出ていろいろやっていただくということで今日来ていただいたんですけど、わしらプロレスラーかなんか。場外乱闘ってなんじゃそれ。最近のあのタイガージェットシン様世の中出てきましたからね、びっくりしましたね。さあ、今日はですねまず第一発目のお話は熊本城特別公開第3弾ということでね、4月の26日からいよいよ特別公開が始まるということなんですけど、これ詳しくはじゃあ忠興さんからお願いします。あのこの天守閣ちょっとなチラシも持ってきたんだけど、はい、いろいろと場所での置いてありまするが、天守閣の復活ということで熊本城特別公開第3弾が4月26日に公開予定としておりまする、はい、特別公開というのはこの1日だけ。いやもうこっからそれ以降は天守閣の中に入れるようになるということでございまして、熊本地震から5年かけましてやっとこの熊本城の天守閣が出来上がりましたので、この日以降は皆様中の方に入っていただけるようになります。だいぶなんか近代的ね中が、はい、いやこれフライヤー 見させていただくんですけど、これすごいですね。そうなのでございます。もう今足場も全部外れておりまして、うん、はい、中に展示物などこれから入れていきまして、うん、今回なんと中にエレベーターなんかもできておりまするの で、もう皆様天守閣の一番上まで車椅子が入れます。長江のおっちゃんが長江のおっちゃん入れますよ。天守閣のトッペンで愛を叫ぶ。そうあーいもう存分叫んでいただきたいと思っております。よかった、姫も言ってるから。ほら天守閣の一番上ですけど、これガラス張りがすごいですね。そうなのでござります。もう今下から見てもですね、うん、中の様子少し見えるのでござりまするが、もう天守閣からの眺めをみんな心待ちにいたしておりましたので、ぜひ皆様方に楽しみにしていただきたいと思っております。その他にいろいろこれ甲冑だとかあの展示してありますけど、これもそういう展示室があるんですか。はい、もともと熊本城の天守閣の中自体にいろいろ展示があったのでござりまするが、また今後地震を受けて一度すべて取り出されておりまするので、また新しく中に今までと違った展示が、ちょっとこう資料館みたいな要素が強くなったんじゃない、この雰囲気だと。そうでございまする、うん、今まではなかったあのおそらく熊本地震においての熊本城の状況というのも今後中で、うん、はい、見られるようになると思いまするので、展示の中身についてはまた今後おそらく情報がどんどん公開されまするので、うん、まあちょっとねやっぱパンツは見えそうで見え方がいいけどみんなが一個見たくなるような、はい、あんま言わんとこみたいな。そうでございます。大事なところを大事なところは少しちょっと期待させていただきます。そうでございまする。でも中井くんが一番喜ぶよね。そうだってエレベーター活用できるから一番喜ぶ、うん、今世界で一番長井さんが喜んでる。もう世界の中心で俺は、うんうん、ね、うん、一番喜んでる。あーい、あーということでございますんで、4月の26日ですね、はい、特別公開ちょっと料金とか公開時間とか一回お願いしとこうかしら。そうですの、うん、今あの流行り病の影響でまたちょっと状況が変わることもござりまするので、うん、詳しくは今後あのホームページの方で情報が公開されてまいりまするが、今のところこの特別公開に合わせて入場料が少し値上がりいたしまするので、うん、そういったところも皆様方ホームページを直前に確認していただきたいと思います。かしこまりました、はい、ですね、65歳以上ただだよ。え、もう65になったっけ。いやもうなってないんだけど一応あのワクチンは打てれる年齢でございますね。大事
だからな、はい、ということで4月の26日お楽しみいただきたいと思います、はい、さあ次行きましょう、熊本城の、工場&城再現ステージで2月の18日から再開されるというかもうすでにスタートしてるんですね。さようでござりまする。しばらくお休みだったんです。いや、まあ、わしらもな自粛しており申して、うん、まあ、最近の流行り病での当選難儀しておりますが、うん、まあ、我ら自粛いたして2月18日からようやく再開いたしました、うん、よかったね。もうやっとじゃ。でもやっぱ違うでしょ。やっぱ違いますね。やっぱ人がなあ、やっぱお客人とな、ね、そういう接するっていうのは、うん、コミュニケーションね、まあ、今まではの前回までは先ほどな YouTube なるものというのがありますが、もの YouTube なるものでいろいろと展開をしてまいりました、うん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 、しかしながらこの特別公開の開門工場、うん、朝9時ちょっと前からの開門工場しており、さらには熊本城桜の馬場城再園の城再園ステージ、うん、熊本城おもてなし部招待ステージをもうすでに再開しておりますので、これ1日何回やるんですか。1日2回やっております。11時30分と14時30分に取り行っております。一回見に行こう。私行ったことないもん。え、まことな、え、こんだけやっといて全然見に行ってないのか。すいません、びっくりした今。あのソフトクリームは行かせていただいたんですけど、うまいもんな、いろいろとな、桜の馬場城再園で美味しいものもな、うん、まあ、お土産どころもたくさんございまするからの、うん、まあ、それを食べながら見ていただければと思う、うんうん、てなこと言うけどさ、実際見てて、うん、手振っても全然もう、いやそりゃそうでしょ、全然相手してくれない。いや、みんな手振りたいもん、ね、そりゃそうだもん。南さんダメ、自分だけがね特別って思っちゃダメ。そうか、ベルタースオリジナルぐらいなんだけど特別な存在。みんな平等にの楽しめるために言われたの、ね、そうそうそう、から上からだったよ。ダメだよ。大名より上から。ダメね、大名より上からじゃん。そうそうそう。さ、そこでなんかちょっとで、ね、もう一つ、何、町の活性化にもいろいろ協力されるんですね。はよじゃ、一の一通り繁栄会と、うんうん、共に戦う共闘で、うん、一の一ガイドブックっていうかなんかそういうのが出る、ね、さようでございます。今日もなちょっと持ってきたんじゃが、うん、姫がいきなり姫が出てきた。おもう27ページにぜひ注目していただきたい。27ページ、あ、ほんまや、限定でやるんじゃないか。わいい、あの、この一の一繁栄会、一の一通り繁栄会と、うん、共闘いたして、うん、まあ、この一の一ガイドブックというものを我ら一緒に制作してまいりました。去年もなんかこことコラボしなかったですか。まあ、いろいろとな共闘しまして、まあ、街を盛り上げようということで我らも尽力してまいり申したが、癒着、うん、言うな。違う、そんなことじゃないわ。いきなり一言でポンとでかいこと言ったな。癒着かなと。違うわ。しかしながらもう盛り上げるために盛り上げて、熊本城だけではなくて城下町も盛り上げてない。さすがですね。サンキュー。ありがとうと言われた。一の一通りっていう番組、はい、ちょっと小美ちゃん、ここで火災情報が入ってきましたので、ちょっと生原稿でいきましょう。申し訳ございません、はい、番組の途中ですが、ここで熊本市消防局から火災情報をお伝えいたします。先ほど12時24分、西区松尾1丁目で建物火災が発生したとの通報により消防車が出動しました。先ほど12時24分、西区松尾1丁目で建物火災が発生したとの通報により消防車が出動しました。緊急車両が通行します。付近を通行中の皆さんは十分にご注意ください。詳しい情報が入り次第またお伝えします。以上、熊本市消防局からの火災情報でした。火の元、火の取り扱いには十分ご注意ください。はい、ということでございました。はい、ということで、一の一、ね、ガイドブックの話をね、うん、途中で止まってしまいました、ね、はいはいはい、これ清正さんのこの写真が写ってますけど、すごいですね、このはしゃぎ方が。はしゃぎ方、はしゃぎ方に注目いった。もうまたやりもってね、ここまでニコニコされたら、いや、びっくりします。みんなニコニコとしておるが、紹介しておるのがの飲食店であったり、さらにはバーであったり、はい、な、それその他にも雑貨店であったりと、様々なお店の紹介を、しております。でこの冊子どちらで手に入るかと申すと、まあ、わしらが拠点としている桜の馬場城再園の総合観光案内所の方にも置いておりますので、ぜひ手に取っていただきたい、特に30ページを見ていただきたいということですな。
30ページ、ね、30ページのな、ないよこれ30ページ30ページあるないない30ページあるからな、30ページの方をねぜひ皆様方見ていただきたい、29ページまでしかなかったと思ったら、あったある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 わ、何振り返ってるやん、リスナーの皆さんは一の一ってどこの町みたいなことあると思うので、改めて場所をちょっと説明していただいていいですか。あ、さようじゃな、まあ、一の一通りというものはあの熊本市役所の近くでございます。その一帯の方を手取り本町一の一ということで、うん、そこから一の一通りということになります。下通りのね、米沢メガネの米沢さんから入ったところ、はいはい、市役所まで行くところが一の一通り。一の一通り。うん、はい、1番街、2番街、3番街というふうにね、ちょっと分けて、うん、知りませんでした、1番街、2番街、3番街ってあるんですよ。あ、そうですか、うん、本通りがあって1番街、2番街、3番街ってあるんですね、うん、そうなんですね、うん、まあでもなんとも清本さんのこの笑顔がたまらんですねそこに目がいっちゃうんで、いやこれですよね、いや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 、やっぱゲストのことを言わなきゃ、30ページないっつったんじゃ、なかなかないぞこの笑顔そうよ背中から振り返ってたけど昔あったでしょ、こういうのシャンプーの CM で三回の見返り美人みたいな、エメロン、エメロンシャンプーだ。うん、分からんがそれは。髪長いし。髪長いからという。ねえ、振り返る。いやでもこの、ね、写真見れば本当皆さんなんか生き生きとしてるね。生き生きしてる。いや、ぜひこれ気になった方はぜひ、はい、撮っていただきたい。これちなみに無料ですね。はい、はい、ということで、まあ売り切れごめんでございますね。はい、あるからな。はい、ということでもう一つもうあの話題がございまして、JTB ガイド プライベートツアーというの、これどういうことなんですか。はい、こちらの方はですの JTB さんと共闘いたしまして、うん、申し込んでいただいたお客人を1時間かけて熊本城内を案内させていただくという、言ってたね、なんか、はい、あ、そう、もうこれ期間が3月の末まででござりまして、うんうん、今のこの時期に私たちと1時間、うん、あのもう1対1といいますか、このグループの方々と一緒の、もうそのグループだけで熊本城内を楽しんでいただくという機会なかなかござりませんので、うんうん、これ料金は、こちらはですの一応ホームページなんにも書いてござりまするが、うん、お一グループ1万8000円でござりまして、うん、なるほど、最小人数が2人からで、なるほど、2名からでございます、うん、はい、割るわけね、それをね、でございます、うん、詳しいことはですの JTB さんの方に聞いていただくか、ホームページがござりまするので、うん、ぜひそちらの方で、自分で選ぶこともできますか。あ、武将はもうですの、その日誰が来るかお楽しみでございます。ご指名はお控えください。なるほどね、はい、ということで JTB のね、ホームページから見ることができるそうですから探してみてください、はい、さあ最後になりましたけどね、なんとイベント出陣で熊本ボルターズの試合に行かれますか。いいじゃん、さようでございます。どこであんの。これはの熊本県立総合体育館の方で取り行われまする。こちらの3月13日土曜日、うん、17時よりこの熊本ボルターズ、うん、そして群馬クレインサンダースの戦が行われるということで、そこにこの土曜日13日の方に我ら熊本城おもてなし部招待出陣いたし、盛り上げてまいります。これ何すると出て、あの照明暗くなったり明るくなったりして踊ったりあんねあんね、なんでその踊ったり切ったり、何その YouTube 見たことある、おもてなし部招待の歌ったり踊ったりさすとよ。 あったかな、なんかね、確かそんなに見てないかな。これは小西さんが歌ってね、小西さんが、ね、踊らすとよ、小西さんがこうやって、あんなのするの。あの我らもちょっとな歌を歌ったりもありまするし、はいはい、まあ、基本的には熊本城おもてなし部招待はおもてなし演舞というものを披露しております。演舞があるんだ。やはりあの舞を披露して盛り上げるということだから、はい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 、全員来ると。全員ではない、出陣はあのこちらお楽しみということで、あ、出た、またお楽しみだ。だけどさ、ボルターズが負けそうになったらさ、攻め込んでいってわしらが群馬のチームをさ、これはあのスポーツマンシップっていうものがあるだろ、当選にはな、スポーツマンシップに乗っ取って戦ってもらわんと、なんか小石とか転ばせてくるんですね、兵法みたいな感じになってしまうじゃろ、それなんか違う、ダメじゃろ、それは弓なんで簡単に言うんじゃ、そんなどっから来たかわからん、分からん、ダメじゃろ、それは、うん、大丈夫、ちょっと血出るぐらいだけど、そうダメじゃって、それはダメじゃ、群馬どうなん、強いん、どうじゃろうな、なかなかの手だれとも聞いておるがな、マジか、いや、しかしながら熊本ボルターズの方には勝っていただきたい、わしらも応援してまいる。私ね、あのボルターズは見に行ったことあるって言って、あ、そうよ、わって言う、わって何じゃそれは、ボルターズはわしらも見ないで、なんでボルターズの方々は見に行くで、わしらも来てくれ、ある、あのね、どこを応援したらいいか明確じゃん、
あ、まあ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 そう、ね、県民として、うん、でも分かんなくても楽しかった。ああ最後、うん、濃い柱のところにも。いや、私たちは明確でございます。もうね、心はもう言ってる。あ、心は生にも声。いや、もはやもう入ってる。そう、ね、入っとくのか。そうだったの、メンバーに。もう仲間内だもんね。入ってる。仲間内で、あ、なるほど。踊ってるよ、いつも君の横で。うんうん、君の横柱の横で踊っとるんだ。気づかなかった。気づかなかった。気持ちだけね。気持ち、気持ちだけ。ぜひあの熊本城を持ってましょうか。行きますよ、行きますよ、3月の13日土曜日で、チケットは当然ネット上で買っていただくしかないよね。はい、ということでサタデーナイトフィーバーでぜひ行っていただきたいですね。ボールポストの裏に折ってほしい。おわせなきゃ、気合しがんつくと。いや、槍持って座っとってからそれだけど、入り方の精神攻撃みたいな感じになってしまうじゃん。はい、メールいただきましたね。おもてなし武将隊の皆さんにたくさんのメールいただきました。ご紹介しましょう。どうしてこんなにちっちゃくなっちゃったの。小さくなった。老眼には見えませぬみたい、ラジオネームやそ姫様大好きな前田家の足ガールさんからいただいております。田崎さん、やそ姫様、こんにちは。こんにちは。友情隊の活動再開、そして来月にはいよいよ熊本城天守閣内部公開とめでたいですね。いつも YouTube や SNS で皆様が発信される情報やお写真、映像に元気いただいております。早く実際に足を運びたいです。これからも遠方からではありますが応援しております。ありがとうございます。なんかあれだね、ん、字がちっちゃいとさ、読むことに一生懸命になってさ、表現力奪われる。ごめんね。いいね、嬉しいからな。あ、みじんこさんからもいただいてますよ。時間大丈夫？あ、大丈夫。もうちょっとしかないね。じゃあここまでにしようかね。皆様こんにちは。いつも楽しく拝聴しています。ありがとうございます。早いもので3月になり、菜の花や梅の花を見て季節を感じています。皆様が春を感じる瞬間があったらぜひ教えてください。もうすぐ桜の時期なので、今年こそ安姫様、武将様と桜の写真が撮れる日が来ることを願っています。時節柄、お体を大切にお過ごしくださいませと。ありがとうさんじゃ。ありがとうございます。春を感じる瞬間。まあでもわし陣羽織がの。大体あのずっと桜の柄だから365日この桜の春の感じじゃな。それなんか意味があるの。まあでも桜、わしら家紋もな、細川家使っとるから。そうかそうか、桜紋とかもな。そうか、そういうちょっとあるからな。なんか細かいディティール聞けてきよかった。あ、それ、そこでそこでか。え、ちゃんと仕事してる。仕事してないみたいな言い方するんですか。はい、ということで今日はね、熊本城おもてなし武将隊からね、忠興さんと安曽姫さん来ていただきましたけど、最後はなんと忠興さんのリクエスト頂戴して別れということになるんですけどね。何にしましょう。最近ではな、昨今アニメっていうものがの、日の本の文化であるゆえに、まあ、最近流行りということで聞いたな。呪術廻戦で開会期間というものを全然分からん。ラルオネームモリモンさんいただきました。ありがとうございます。ということで今日お二人来ていただきました。ありがとうございました。頑張ってください。